危ないよ、タカ君。平気だよ、俺強いから。お姉ちゃん、ご飯食べる？ちょっと待ってね。キリンママだから、みどりちゃんが赤ちゃんね。ねんねんしましょう。ダメだよ、危ないからね、キリンちゃん。大丈夫、カズマくん。カズマ、イチャイの飛んでけ。イチャイの飛んでた。ありがとう、さくら。キリンの作ったご飯。ねえ、キリンちゃん、ご飯もう一回作ってくれる？はい。よしよし、みどりちゃんは抱っこしてほしいのかな。泣いた。どうだ、参ったか。参った。子供ってこんなパワフルなもんだったんだな。小太郎、大丈夫か。そっか、勝利。わあ、タカ君、不意打ちはずるい。小太郎、今度の休みに兄ちゃんと動物園一緒に行こうか。動物園の入場料っていくらくらいだっけ。でもまあ貯金を使えば。龍兄ちゃんは小太郎ちゃん、キリンもキリンさん見に一緒に行ってあげます。俺シマも見る。俺おまさん、あたった。いや、でも休みの日はみんなお母さんたちと過ごすわけだし。ゆうちゃん、いくら弟が可愛いからってひいきは良くないな。この際みんな連れてってやろうぜ。俺も一緒に行ってやるよ。休日出勤ってことでバイト代も出るだろうし。よし、日曜はみんなで遠足だぞ。よかった、これならタカ君も楽しんでくれそうですね。簡単で助かるよな。ほら、こっち向いて。次はいよいよ虎のコーナーだぞ。あれに動じないとは。野生の動物だったら一番最初に食べられちゃうな、こいつは。よしよし、大丈夫だからな。リュウちゃん、小太郎。うわ、かわいい。この竜王様の計画通り、全人類は二度と目覚めぬ眠りについた。これでこの星は魔王みどり様のもの。うわい、青目、そこまでだ。レンジャーファブ出動だぞ。レンジャーレッド、イエロー、ブルー。おい、ピンクの番だぞ。レンジャーファブちゃんとやで。兄者も怪人ハヤトだよ。めんどくせえ。混ざらないなら見てるなよ。悪いですけど、キリンはもうチーローごっこなんてお子ちゃまの遊びにはお付き合いできません。それよりみんなでお勉強すべきです。どうしよう、キリンちゃんが猪俣さんみたいなこと言い出しちゃった。キリンちゃん、お勉強は偉いけど遊ぶのだって。いいですか皆さん、今から魔法のお勉強すれば立派な魔女さんになれるんですよ。よかった、まだまだ夢いっぱいだった。俺も魔女なる。俺も。いや、男は魔女じゃねえだろ。魔女なんか嘘っかなんだぞ。なれるわけねえもん、ヒーローは本物なんだからな。ヒーローのが嘘っ
つーか、んなもん両方いる、ね、神谷、しー、両方きっといるよ。俺はいると思うな。だから二人とも喧嘩はや、う、結果、め、小太郎、本当にエンジョイ派と海ダメ派に分かれたな。うさいださんはどっちなのかいまいち分からないですね。泳ぐ気は全くなさそうですけど。え、超エンジョイ派だけど。水着ギャルを眺めながらもろこしくって寝てるわ俺。よし、じゃあ今度はみんなで砂遊びしよう。無理に海に入らなくてもいいからね。かかる、かかってるって。おやま、おやま、よかった、これなら小太郎たちも楽しめそうだ。でっかい山作ってトンネル掘ろうな。それじゃあ、今度こそでっかい山作ろうか、小太郎。って遠いよ、そっちも砂利だぞ。これくらい離れてたら今度は水来ないからな。おお無理強いするのもかわいそうだしな。よし、じゃあ俺たちはあっちで貝殻でも拾ってこようか。本当に暑い、水が恋しい。うん、